はいどうもこんにちは、カジマックです。今回ご紹介するのは僕の奥さんのお母さんのカメラです。友達が持ってるのを見て欲しくなったそうで、小さくて軽くて簡単なコンデジを探して欲しいとのことでした。そこで購入したのがこれ。今日ご紹介するのはソニーサイバーショット DSC-WX350 です。はい、これ実は2014年3月発売と決して新しいモデルではないんですね。しかも現在すごく安くなってるなんてこともないです。じゃあなんでこれを買ったのか、開封しながらご説明していきたいと思います。今回ご紹介するのはソニーのコンデジサイバーショット DSC-WX350、 有効画素数1820万画素の 2.3 分の1型XMORR CMOS センサーを搭載。画像処理エンジンは BionzX。 35mm 版換算で 25mm から 500mm の光学20倍ズームレンズを搭載した当時世界最小最軽量モデルとなってます。そういうの好きなソニーさんらしいコンデジなんですけど、とにかく小さくて軽いっていうところ、今回選んだ理由の一つでもあります。それでは開封していきますね。箱の外観はこんな感じ。シンプルでコンパクトで可愛らしい感じですよね。本体色はブラック、ホワイト、ピンクの3種類。今回はユーザーとなるうちの奥さんのお母さんの大好きなピンクを選びました。好みのカラーがあったっていうところ、ここも選んだ理由の一つです。箱の中身は保証書説明書。バッテリーパック NP-BX1 が一つ、充電用の AC アダプター、そしてマイクロ USB ケーブル、リストストラップと本体で中身は以上。ちょっと本体行く前にアクセサリー品購入してるんで開封していきます。今回購入したのは健康の保護フィルムとトランセンド 32GB の SD カード、そしてサードパーティー製の充電器。この WX350 には付いてなかったので買ってみました。今のうちにバッテリー充電しておきますね。はい、それでは本体いきますよ。せーの、イエーイ、きたー。はい、このサイズ感わかります？めっちゃ小さいですよね。本体サイズは 96.0×54.9×25.7mm。これで光学20倍ズームってすごいですよね。高ズームなのにコンパクトっていうところ、これも今回選んだ理由の一つです。あ、ちょっと先に保護フィルム貼っちゃいますね。はい、結構綺麗に貼れました。ちょっと気泡残ってるんですけど、一晩ぐらい経てば消えてると思います。改めて外観はこんな感じ。5インチのスマホを並べてみてもこんなに小さい。ほんとコンパクトですよね。ピンクも結構綺麗で、嫌味のないいい色だと思います。本体上部はこんな感じ。やっぱりコンデジなんで物理的な操作系統は少なめです。そして背面はこんな感じで、ここマルチマイクロ USB 端子になってます。そして底面が開いて、バッテリーやメモリカードが脱着できます。この後バッテリーの充電を待って何枚か写真撮ってきたいと思います。はい、充電終わって軽く撮影も行ってきましたんで続きやっていきますね。それではもう設定も終わってるんですけど、電源を入れてみます。せーの、はい、こんな感じ。ボディは小さいのに、液晶モニターは3インチ46万ドット。一眼レフやミラーレス一眼でもほとんどが3インチモニターなんで、逆にこいつの場合、モニターがでっかく感じます。前面はこんな感じ。電源オフ。電源オン。そして最大までズームすると、はい、こんな感じ。ここまで伸びます。広角 25mm から、広角20倍ズーム。全画素超解像ズームを使用すると、最大40倍まで。で、さらにデジタルズームで80倍までいきます。
すごくないですか？これはスマホのカメラではできないコンデジならではですよね。次に動画、僕の環境下では MP4 しか編集できないんで 1440×1080 30fps で撮りました。手ブレ補正最大でこんな感じ。暗がりから日向へ出てきて、さらに逆光、眩しいところからまた暗がりへって感じで、まあ見れないほどのブレではないんじゃないでしょうか。でやっぱりセンサーサイズが小さいんで背景ボケは期待できないところなんですけど、接写するとこんな感じ。最短撮影距離は5センチとなってます。写真に関しては旅行に行った時なんか意図してないのにあんまり背景ボケされても困るし、でもお料理なんかを接写したい時はほんの少しボケてくれそうです。でさらに新セレクションを使えば被写体に合わせた設定も簡単に呼び出すことができます。正直このカメラマニュアルはほとんど使えないと思います。でもね、なんせお手軽簡単なところ、これも選んだポイントと言えます。で、あとね、今回この機種の新型である WX500 を選ばなかった理由としては、やっぱり大きさと特に重さ、本体重量は 70g 以上の差がありました。コンデジといえど小さすぎると扱いにくいなんてこともあるかもしれないんですけど、女性が気軽に持って出かけるには軽くて小さいっていう部分は重要だと思います。そしてさらに撮影枚数は WX500 が400枚に対して、この WX350 は470枚と、これ動画撮影時は逆転するんですけど、あくまで写真メインで考えた場合、バッテリー持ちは WX350 が勝っているわけです。はい、もちろん上を見るとキリがないし、下を見ても同じこと。自分にとって一番いいものにたどり着くことは簡単ではないんですけど、小さくて軽くて結構綺麗に写真も撮れる、常に持ち歩いて付き合えるいいカメラなんじゃないかと思いました。今回ご紹介した WX350、 説明欄にリンク貼っておきますんで、気になった方はチェックしてみてください。ちょっとピンクのカメラを持ってうろうろするのには抵抗があったんですけど、撮影自体は楽しかったです。実は僕が YouTube を始めた時に使ってたカメラがサイバーショット WX200 なんですよ。アプリで Wi-Fi 接続してスマホから操作できたりもするんで、バリアングル液晶がなくても意外と使い勝手悪くなかった記憶があります。ピクチャーエフェクトもたくさんあったり、他にもご紹介しきれてない機能がたくさんあります。製品ホームページもリンク貼っときますんで、よかったらチェックしてみてください。ということで、ぶっちゃけ写真好きの方には物足りないと思います。でもね、ややこしい操作が苦手っていう方にはもってこい。スマホでは太刀打ちできない光学20倍ズームを搭載してます。年間通していろんなシーンで活躍してくれそうな WX350 のご紹介でした。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。カジマクでした。Thank you.